夢ではない。無論現実とも言い難いが。こんばんは。突然のことで驚かせてしまったか。この空間に招待したのは私だ。先日は天使たち及びサンダルフォンが迷惑をかけた。空の民には心より謝罪を、そして君には感謝と敬意を表したい。そうか、そう言ってもらえると彼らも安堵するだろう。では今宵の本題だ。あの時のことは覚えているか。ああ、こう言えば思い出せるか。この世界の行く末を左右する得意点よ。君は大いなる存在と語り、得意点としての力と覚悟を問われた。そしてこう答えたはずだ。仲間の存在が君の力であると。その仲間が全て揃った今日、あの時の言葉を証明してもらいたいのだ。なんだここは。ほら、夢の中にいるのか。でも皆さん揃ってて、なんだか妙にちゃんとしてますよ。はーい舞台は整った。それでは始めようか。力と覚悟の証明、竜の試練を。見せてくれお姉様、邪魔になるならば容赦はしません。衝動は止められぬ。積み乗るな。時は満ちた。お見せしましょう、星の力を。消し飛び。行くぞ。受け切れるか。消し飛び。終焉を迎えよ。衝動は止められぬ。天地かぶ、ガシャセ
夏を乱す者は何人たりとも許さん。時は満ちた。衝動は止められぬ。フライヤー！行くぞ！衝動は止められぬ。消し取って。消し取って。行くぞ行くぞ。受け切れるか。おしまいにしましょうか。やっ、ゲットしとくぞ。はぁ、終焉を迎えよ。衝動は止められぬ。少し本気を出す。ついてこれる。そうか、仲間と高め合い、かばい合い、個では到達できぬ力と覚悟に至る。人間は、空の進化はここまでなったか。ああ、私の数千年の悲願だ。いつかきちんと説明しよう。その時は君と今夜のことを改めて喜び合いたいものだ。ではまた会おう。その日まで君たちの旅路に祝福を。得意点は揃い、世界は動きつつある。我々も決着をつけねばなるまい。そうだろう、我が友ルシファーよ。
オイラは変な夢のせいで疲れちまったんだけどよ。そういえば私も夢を見ました。何も覚えてないんですけど。そうなのか。オイラもなんかぼんやりしててよ。ん？ひなな、その手に何を握ってるんだ。戦果がいっぱいですね。シェロさんに行って交換してもらいましょう。